はい、旬な人占い、はい、昨日の続きですけれども、そうですね、リューチェルの、はい、息子さん、うん、ですね、はい、本日はペコ&リューチェルの子供の名前を占う、はい、ちょっと昨日予告しましたけれども、昨日は生年月日でこう見る運勢というのを見てみました、はい、で、お名前というのも非常に大きく影響するものですので、うん、でなんか報道によりますと、うん、リンク君という風になるらしいと、うん、ねえ、カタカナで、リンクと、はい、で、リューチェルって本名は比嘉さんですよね、はい、ですから比嘉リンクさんというお名前になるらしいと、うん、でまあ名前の上からどういう、ね、運命判断できるだろうかということで、はい、今日やらせていただきたいとお願いします、はい、でまあ普通こうお名前っていうとですね、これ昨日も見たぞって思うかもしれませんが、はい、ここのとこが違う名前が入ってますね、名前入ってる、まあ、比嘉リンクさんとこういうお名前になりましたと、で、まあリューチェルは、なんだっけ本名なんて言うんだっけ、リュウジで、まあ、ペコちゃんもなんか本名はね、そう、徹子さんですか、パチツテトらしいんですよ、で実はですね、その発音上でいきますと、五十音の中でね、タチツテトとナニヌネノとラリルレロのこの3つは同じグループに属するんですよ、そうすると親子3人全部同じグループで、タチツテトの徹子さんと、ラリルレロの、まあ、リュウジさんでありリンクさんですよね、そうするとね、5つに分けてるエネルギーの中でこの家族みんなその、1つのエネルギーが妙に強いんですね、でそれはまあ、象徴としてシンボルとしての燃えてる火のエネルギーの強い家族になりそうだっていうふうになりますと、ほう、であとこれ、昨日使った生まれのところですが、はい、今回のリンク君がですね、うん、まあ生まれた年が今年生まれで、これ九死火星の年っていう火の星の、年で、7月って火の月で、日付だけちょっと違うんですが、生まれた時間も火の時間というふうになっていて、実は今言ったその火のエネルギーというふうなものが生年月日の中にとっても強いんですね、でそれにさらにこういうふうにのけてしまうというのはちょっとね、偏りすぎたかなという嫌いがあるんですよ、強すぎる、そうだからこうね、なんだろう、ちょっと塩味効かせれば美味しいのに、もっとさらに塩塩塩ってこう固まっちゃったようなものなので、少ししょっぱすぎるぞっていう状態になってるわけなんですよ、でこういう場合じゃあ悪いのかっていうと、まあ、極端から極端に走るということですので、特にご家族でそういう全部同じ火の音を共有しているというふうになると、感情的なトラブルみたいな問題が一番大きいんですね、ですから皆さん結構なかなかその、感情のこう豊かな方々ですので、努めて冷静に、家族関係をやっていくということがとても大事かなと、それに注意すると、そう、ただ火が強いっていうことは、まあ、今感情って言いましたけど、センスであるとか感覚であるとか、そういったものに優れるという意味もあるんですね、だから音感であったり色彩センスであったりファッションセンスであったりというのはやっぱり、もう遺伝かもしれませんけども、まさになんか合ってる感じですね、そう、息子さんにも引き継がれていくぞと、ですからあくまでもその火の強さを良い方として生かしていただいて、家族で大喧嘩することのないようにと、そちらをちょっとね、まあ、理性的にやりましょうねというところでございます。なるほど。はい。以上です。はい。よろしいですか。はい。ちょっと変わったね、お名前というか。まあまあまあ、変わってますけどもね。あれですけどね。まあまあ、ぽいっちゃぽいというか、はい、お二人のね、はい。あえてそっち系の話には今触れないで、違う方の側面から占ってみました。なるほど。はい。はい。以上です。はい。ありがとうございました。